うちのおふくろ気が強い女なんだけど、ジョセフ・ジョースターのことをまだ愛してるみたいで、思い出すと泣くんですよ。ジョー太郎さんの顔一発でバレます。ジョースケ、この写真どうしたの？さっき会った牛乳屋さんだわ。知り合いなの？おいジョース、どうした？やばい、遅かった。今コーヒーからお袋の口の中に入っていくのが見えた。もしもし、ジョースケ。おいジョースケ。ジョースケ、あんたもコーヒー飲む？うん、そうだな。ミルクと砂糖も入れてくんない？ミルクと砂糖ね。ジョースケ、ミルクと砂糖だっけ？ああ。もしもし、ジョー太郎さんすか？スタンド捕まえたんですけど。何？どうしますか、こいつを。出かけんのか？外は雨だぜ。うん、トラサルディ、美味しいイタリアンのお店見つけたの。そうだ、ジョースケも一緒に行かない？何よ、そんな顔しなくても。行くの？行かないの？ああ、俺いいや。あら、残念。たまにはデートもいいと思ったのに。なんだよそれ。じゃあ行ってくるわね。あ、お風呂の支度。あ、いいよ、俺やっとく。早く行けよ。あ、そう？ありがとう。うわ、来たか。よーく知ってるぜ、東方。てめえは夜勤明けに必ずブランデーをいっぱいやんのが楽しみだったよな。どうした？やっべー、風呂の支度忘れてた。すぐやるよ。いいよ、ゆっくり待つさ。あれ？もう一本なかったか？雨か。雨だと。おら！なんで、妙な奴がいると思ったら、てめえもスタンド使いか？まあいい。俺はこの時を待っていたんだ。もうこの家は俺のものだ。おめえらも雨の中出られない。アンジェロ、貴様のスタンドだな。マイザー、お前から始末してる。
てめえ絶対に許さねえ。やべやべ。